デリケートゾーンを保護する7つの食品。女性のデリケートゾーンをの健康維持には、特別な石鹸を使って洗う以上のケアが必要です。つまり、デリケートゾーンの健康維持改善とは、膣内を清潔に保つだけではなく、膣内フローラと呼ばれる細菌を保護する食品を積極的に摂取することなども大切です。これらの食品を摂取することで、膣炎などの炎症を予防する効果もあります。プロバイオティクスや抗酸化物質などをはじめとする栄養素の含まれる食品は、デリケートゾーンの免疫機能を強化することで、炎症などの原因となる有害な微生物から膣内を保護します。今回の記事では、毎日の食事に加えることで効果を発揮する7つの食品をご紹介します。1. ナチュラルヨーグルト。天然ヨーグルトは、プロバイオティクスまたは健康な細菌を自然な方法で摂取できるおすすめの食品で、デリケートゾーンの pH バランスを保つのに役立ちます。またヨーグルトを外用することで、カンジダなどを攻撃して阻止するため、感染を予防する効果があります。推奨方法。膣の炎症を予防するためには、毎日ナチュラルヨーグルトを1カップ食べてください。すでに炎症が起きているときは、少量のヨーグルトを膣の外側に塗りこすってください。2. 発酵食品。ヨーグルトは最も人気のあるプロバイオティクス食品ですが、ヨーグルト以外にもデリケートゾーンを保護する発酵食品があります。発酵食品は膣内の微生物菌を保護し、細菌やカンジダの感染リスクを軽減します。最もおすすめの発酵食品。キムチ、味噌、ケフィア、紅茶キノコ。推奨方法、発酵食品を週に2回以上食べてください。すでに炎症が起きているときは、食事に発酵食品を積極的に加えることで回復時間が早くなります。3. ニンニク。抗生物質と抗炎症作用のある食品であるニンニクを定期的に食べると、様々な感染症を発症するリスクを軽減します。ニンニクは自然療法において医薬品の代替薬として知られており、女性の健康を促進する素晴らしい食品です。ニンニクの抗真菌性化合物は、細菌及びカンジダによって引き起こされる感染症を制御予防すると同時に、プロバイオティック効果によって、膣内フローラのバランスを正常化します。推奨方法。朝食にニンニクを1肩食べてください。膣の炎症を抑制するためには、ニンニク茶を作って、膣の周りを洗ってください。4. アップルサイダービネガー。アップルサイダーに含まれるの天然の酸は、古くから様々な場面で使われており、特に膣内の pH レベルを調節するための治療の一つとして用いられてきました。
ップルサイダービネガーの成分は、デリケートゾーンの健康な細菌に加えて、カンジダによる負の作用を防ぎ、かゆみや赤みなどの症状を和らげます。推奨方法。アップルサイダービネガー大さじ1杯をぬるま湯に混ぜ、朝食に飲んでください。アップルサイダービネガーに浴槽の湯を入れて薄めたら、その湯でデリケートゾーンを洗って清潔に保ちましょう。5. クランベリージュース。クランベリージュースには抗酸化物質と食物繊維が豊富に含まれており、デリケートゾーンと泌尿器系を保護するのに役立つ健康的な飲み物です。クランベリージュースの利尿作用は、尿の酸性を増やすことで、尿路及び膣内の悪い細菌を軽減させます。また、膣の pH を調節するのに役立つ天然の酸が含まれているため、感染性微生物も減少します。推奨方法。膣や尿道の炎症の症状が現れたらすぐにクランベリージュースを一杯飲んでください。週に3回クランベリージュースを飲むことで炎症の予防効果があります。市販のクランベリージュースには糖分や添加物が含まれているため、避けてください。6. アーモンド。アーモンドやナッツ類は、膣の乾燥を防ぐのに最適です。ナッツに含まれるビタミン E は、デリケートゾーンの自然な潤滑を促進するのに役立つ栄養素で、エストロゲンレベルのバランス正常に保ちます。またアーモンドは、炎症やそれに関連する問題を予防するために摂取が推奨されている必須脂肪酸を豊富に含みます。推奨方法。週に3回以上アーモンドミルクを飲んでください。空腹時にアーモンドを一つかみ食べてください。スムージーやサラダにアーモンドを加えてください。7. アボカド。アボカドは、デリケートゾーンの健康維持改善に欠かせないおすすめの果物で、乾燥を防ぐ効果のある脂肪酸とビタミン E を豊富に含んでいます。またアボカドのビタミン B6 とカリウムは、また、膣壁を保護して強化するのに役立ちます。推奨方法。毎日アボカドを1切れ食べてください。アボカドをスムージー、サラダ、そしてスープなどに加えてください。今回ご紹介した食品をよく食べていますか？デリケートゾーンに高い効果を発揮する食品を積極的に食事に加えて、その効果を実感してください。